神の悪魔を切り捨てるまで。これなら負ける気がしませんわ。レディ様、反乱です。そうか、やはりこうなったか。どうやら望む世界のためには覚悟。お供いたしますわ。ああ、お前だけにはついてきてほしい。王子はもはやかつての王子ではありません。分かっています。ラングリッサーと共にこれ以上ないくらいの闇に染まっている。私たちは王子を討ち、もう一度バルディアを取り。ええ、やりましょう。来るか。ならば気払うのみだ。